バスに乗り遅れて遅刻するとこだった。情けねえやつだな。授業中も居眠りしているし、本当だらしないやつですね。ふん、あんただって寝坊くらいするでしょ。一度も遅刻しないって言い切れるの？とわけー、ダミアン様を貴様ら凡人と一緒にするな。そうだそうだ、万に一つでもそんなことあるものか。そうだ、雷が下から上に落ちるくらいありえないぜ。いや、そこまで言われるとプレッシャーが。雷は下から上に落ちることもあるわ。もう行こう、アーニャちゃん。次男、遅刻したら覚えておけ。それは良かった。では食器を片付けてしまいましょうか。アーニャ、お皿片付けする。落とさないように気をつけろよ。心配ない。そうか。アーニャに任せろ。今日のテストはどうだった？これ数学は少しいい点数だな。他は赤点ギリギリか。えへん。そろそろご飯の準備をするか。
天気予報。アーニャ、そんなに急いで食べると喉を詰まらせるぞ。そうですよ、アーニャさん、よく噛んで食べてくださいね。でもアーニャ、早くお出かけしたい。わかったら、よく噛んで食え。あまりはしゃぐなよ。目立つからな。ボンド、ホテルの中を探検だ。オフ。だからはしゃぐなと。ここでは大きな声は出すなよ。うい、静かに遊んでくる。
もうそんな時間か。今日はそろそろ帰るか。急いで帰る。わかったわかった。大層なものじゃないですよ。昨日のアニメで大自然サバイバルを見ただけです。アーニャ、動物と触れ合いしたい。動物ですか。確かカミラさんが訪れたリゾートに触れ合いスポットがあると言っていたような。よし、なら次の休みはリゾートに行くか。次男の家に行って父の任務成功させる。そうする。
すれば世界平和になって父も喜ぶ。本当に何なんだよあいつ。聞け、次男。何か用かよ。アーニャんち、犬いる。だからどうした？かー、世界終わった。あ、庶民を一周する一言、さすがです、タミヤ様。ええ、そんなひどいこと言ったか。お見それしました。しくしく。どうせ小汚い打鍵なんだろう。ちょっとあんたたち、またアーニャちゃんをいじめてるの？うっせ、お前には関係ないだろ。アーニャんちの犬、小汚いって言われた。まあひどい。確かにうちのビーゼルちゃんよりは可愛くないかもしれないけど、でもそこまで言うことないじゃない。私はアーニャちゃんちの子に興味あるな。うちのビーゼルちゃんと一緒に遊べたらいいね。ベッキンちにも犬いる？じゃあいつか一緒に遊ぶ。お、なんだよ。次男も一緒に遊ぶ。あ、なんで俺が。もうアーニャちゃんから、こんなやつ放っておきましょうよ。それよりいつ遊ぶ？今から楽しみだわ。ダミアン様が庶民の打鍵と遊ぶわけないだろうね、ダミアン様。まあな。そう、行きましょう、ダミアン様。このままじゃ父の任務手伝えない。あ、ボンド入れた家族写真見せれば。あ、何あれムカつく。で、アーニャちゃん、なんか落としたよ。かっこいい。ノイド様、相変わらずかっこいいよ。アーニャちゃん家に行けば今度こそロイド様に会えるかしら。ねえ、今度アーニャちゃん家遊びに行っていい？計画と違う。ボンドの魅力、次男に伝わらない。おもちゃを片付けてからにしろ。今ボンドが遊んでる。お、ボンドは遊んでないぞ。自分のものは自分で片付けろ。片付けたらアニメ見ていいぞ。アニメ見ながら片付ける？ダメだ、そんな器用なことできないだろ。アーニャさん、私もお手伝いしますので、お片付けしちゃいましょう。うい。勉強は筋トレだ。毎日欠かすんじゃないぞ。イエッサー。いいか、未来の大成した自分を見せろ。イエッサー。その未来で微笑む姉さんの笑顔を見せろ。次の問題集だ。あまり変なことを教えないでください。
すみません、急な患者が入ったらしく仕事に行ってきます。お医者様って大変なんですね。お仕事頑張ってください。父、今日は悪者を倒しに行った。それじゃあアーニャさん、私と一緒に宿題をやりましょうか。うい。姉さん、近くまで来たから寄ってみたよ。あら、ユーリ、いらっしゃい。あ、姉さん、今日も美しい。そんな姉さんを毎日見られるなんて罪な男だ、ロイド・フォージャー。おじ、いらっしゃいませ。おじと呼ぶな。ロッティは？父は急な仕事でお出かけ。姉さんを放って仕事に行くなんて。いや、あいつがいなければ僕が姉さんと一緒にいられる。しかし、家に帰ってきたら姉さんが待ってるなんて羨ましい。温かい料理に姉さんの愛を独り占め、妬ましい。ゲップ。なんだ小娘、胸焼けか？胸焼けする。あら、大丈夫ですか？よし、やつめ、どうせ姉さんのご飯を食べ過ぎたんだろう。まあ、限界まで食べたくなる気持ちはわからなくはないが。そうだ、ユーリ、お願いしたいことがあるんですが、アーニャさんの勉強を見てあげてくれませんか？僕が？せっかく姉さんに会いに来たのに、どうして小娘の勉強を見ないといけないんだ。私よりもユーリの方が上手に教えてあげられると思うし、ね、お願い。ね、ね、ね、お願い、お願い、お願い。ね、ね、ね、姉さん！うん、わかった、僕に任せて。ありがとう、ユーリ。私、お茶菓子を用意してきますね。で、今日は何の勉強をするんだ？算数。算数か。わかった。それじゃあ始めるぞ。うい。違う、そうじゃない。飲み込みの悪いやつだな。真面目にやれ。また間違えた。いいか、重要なのはなぜ間違えたかを理解すること。それを繰り返さないようにするんだ。懐かしい光景ですね。頑張った後に手作りお菓子を出してあげましょう。お前が頑張れば姉さんだって喜ぶんだ。褒めてくれる？もちろんだ。そして教えた僕のことも姉さんは褒めてくれるはず。父も褒めてくれる？まあ褒めるんじゃないか。アーニャ、勉強頑張ります。その意気だ小娘、姉さんの笑顔のためにやるぞ。イエッサほら、アーニャ、こんなところで寝てたら風邪ひくぞ。ちち、アジトを守って。アジトってスパイごっこの夢でも見てるのか。裏切りどこ行った？
寝ぼけてないで顔を洗ってこい。よだれが垂れているぞ。うい、そうする。証拠あんのかよ。そうだそうだ、言いがかりだ。ベッキー大丈夫だ、アーニャ全然気にしてない。さすがアーニャちゃん、大人の余裕だわ。その小馬鹿にしたような笑いやめろ。調子乗んなよベス。そこ、今は掃除の時間だぞ。トニトが欲しいのか。またこいつのせいで恥かかされた。笑顔なのに仲良くなれない。母の教え役に立たない。勉強が終わったらな。勉強や、スパイごっこする。スパイごっこが終わったら勉強しろよ。うい、父が付き合ってくれたらする。まったく仕方がない、少し付き合ってやるか。では直ちに任務を遂行する。それ、全部食べるって意味じゃないのか。言っておくがダメだぞ。アーニャさん、今はお部屋のお片付けをしましょうね。うい。アーニャ、服片付ける。アーニャさん、お洋服はここにしまいましょう。おきどき、一緒に頑張りましょうね。うん、そろそろご飯の準備をするか。少し落ち着け、慌てなくてもリゾートは逃げないぞ。早く行かないといっぱい遊べない。お出かけがこれほど楽しみだとはな。父はお出かけ楽しみ？ん？ああ、
そうだな。リゾート地なだけあるな。著名人が多数いる。万一のテロに備えて怪しい人物などをチェックしておかねば、いつどこにどんな人間が集まるかを把握し。父、普通の父はこういう時娘と一緒にはしゃいでくれると聞いている。楽しまねばたくさん楽しみましょう。ボフボフ。人並みにはな。諜報員たるもの、いかなる状況にも対応できるようサーフィン程度はできなくてはな。サーフィン、スパイの常識、アーニャもやってみたい。ワンダ、向こうに海ある。青くて大きい。ワンダ、もっとはしゃげ、いっぱい遊ぶぞ。ボーフ。はあはあ、あそこに海に潜ってお魚見るやつある。ダイビングですか、楽しそうですね。でも海にサメいるかも。大丈夫です、アーニャさん、この辺りの海にはサメはいませんよ。もしいても私がこっそり倒します。サメにも勝てる、母すごい。Thank you.
まったく。しましょうね。終わったら次のお出かけ先を決めるぞ。やったな。高級感があってプールやドッグスペースもあるらしい。レストランもすごいみたいだぞ。政財界や軍の大物も利用しているみたいだから、家族のお出かけで足を運びつつ情報を収集して。父仕事の鬼楽しい？きっと楽しいと思うぞ。行く前に調べて計画を立てるか。やったー！